陛下、帰還の報告が遅くなり申し訳ございません。構わぬ。それより事態はどうなっておる？娘は拘束いたしましたが、激高したジークが奪還しようと動き回っておりまして、ですが間もなく聖教騎士団の援軍も到着いたします。奴の拘束も時間の問題かと。あのジークが目先の利で動くものだろうか？どういう意味でしょうか？やはりわしにはジークが国家転覆を企むような男とは思えんのだ。自らの娘を筆頭に自治領の設置を試みただけのこと。アガサの出自を隠していたのは問題だが。陛下、それ以上聖教騎士団に弓引く者への肩入れはマグナコードに反することを意味します。バベル大陸の大国各国を敵に回すことになりますぞ。陛下がジークと窮地の中であることは存じております。ですがこのエンビリア王国の長として。分かっておる。この後の手はずは？聖教騎士団の援軍が到着次第娘を引き渡すことになっております。そうか。やれやれ、あれだけ豪語しておきながらこのざまか。だから言っただろ、簡単に心を入れ替えるようなやつじゃないって。さばれたた、どこ行く気だよ。そんな体でやつに勝てると思ってんのか？うるさい。熱くなるなっつってんだろ。少し頭を冷やしてろ。どこへ行く？何、ちょっと野暮用ってやつだ。待て。くそ、こんな時に。いや、見つけたぞ反逆者。アガサ、エンビリアは俺が守る。お前が闇に手を染めた人間に守られちゃエンビリア王国も肩なしだな。さばれた。人のことを言えたきりじゃないが、少なくとも俺は悪だと自覚してるぜ。俺の闇の力を知っている。その上で挑むつもりなのか？まあな。どの道お前は始末しておかなければならない相手だ。バカが、アガサを守ることの方が先決だ。お前は後で片付けてやる。やれやれ、兄弟でこうも違うものか。どっちもどっちだが、人を率いる意味ではあの甘いガキの方が幾分マシだな。何？安易に力に頼るお前よりマシだって言ってんだよ。力だけじゃ人の心はつかめないんだぜ。貴様、よほど自らの力を過信しているようだな。バカ言え、闇の力相手に過信なんてできるかよ。出し惜しみはなしだ。俺の全てをかけてやる。お前が倒した魔人とは一味違うぜ。なんせ動力源はこの俺自身だからな。なんだと？手ぶらで来るとでも思ったが、秘策は最後まで残しとくもんだぜ。
だ。どうした、その程度か。貴様も闇の力を、しかも自らの命を闇に捧げる覚悟で。この肉体が朽ちても俺の理想は生き続けるんだよ。なんだと、あの甘いガキに。俺の意志は託したからな。ロギーが、畜生、ここまで。俺の意志が残っているうちに消してやる。何をほざいてやがる。バカな、ふざけるなよ。こんなところで俺の道は終わりはしない。どうか善人を気取っても結局悪党の死に触ってわけか。ざまあねえな。だが最後に見た甘っちょらい理想は悪くなかったぜ。あのまばゆい光を胸に向こう側行ける。ロギー、恨むな、力なき己を恨め。待ってろジーク、正義は俺と共にある。まさかアガサが天聖の器とは。その話が本当ならば大陸を揺るがすほどの企み。よかろう、他国と協議を開く。お前は何としても娘を保護するのだ。陛下。ジークよ、何故に娘の身の上を隠しておったのだ。このわしがお前の言葉に耳を傾けぬとでも。うわ、今さら良き王を気取るつもりか、パトリック。ガビロント、死ぬ前に申せ。エンビリア王国の聖石レビアタンはどこだ。貴様などに話すとても。そうか、
ではこちらで探すとしよう。行け。ぐぐわ。陛下。皆の者よく聞け。この刃は逆賊ジークの刃。全てはこの逆賊が引き起こした暗殺劇である。バベル正教会にはそのように申し伝えよう。どういうこと？そうか、貴様らはバベル正教の影ムクロ。錬金術の発展を密かに試み、賢者の石をかき集めていると噂されている者どもか。バベル正教の影。いや、離して。貴様ら、何故わしは無二の友を信じることができなかったのだ。許せ、ジークよ。陛下。その娘の行く末いかんで、この大陸の未来は決まる。託したぞ、我がエンビリアの英雄、そして我が生涯最愛の友よ。残念だな、ジークよ。このエンビリア王国はこの日をもって終わるのだ。お前たち、凶賊を討ち取るのだ。お父様！ふざけるな。俺たちのエンビリアはこんなところでは終わらない。来い、ゲロウども。俺たちの国はこんなことでは終わらない。陛下と共に夢見た未来を俺は叶える。たとえ悪と貶められようと、俺は自らの正義に生きる。かかれ。ひるむな。相手はたかだか騎士一人、畳み込め。娘を奪い返したところで何ができる。もはや逃げ場はない。くそ。お父様、覚悟はできております。この身が世界に破滅を呼ぶのなら。何だと？何をバカな。諦めるな、アガサ。お分かりのはずです。この身が悪用されればどれほどの脅威となるのかを。世を破滅に導くくらいなら、敬愛するお父様の手で果てたい。お願いです、博士。何をしておる。早くその娘を奪い返さんか。俺はどうしようもない父親だ。愛する娘にささやかな幸せをもたらすことさ。それは違います。私はお父様の娘となれて心底幸せでした。アガサ。何をする気だ。まさか。最愛なる我が娘よ、お前の覚悟を胸に刻む。これほどまでに悲しき運命をもたらした神々を俺は呪うぞ。
もはや人の心すら捨てたのか。リオス。さらば。かつて父と慕い敬い続けた俺の眩しき英雄よ。リオス。お父様。目を覚ませ、アガサをバベル聖教に渡してはならん。黙れ。お前と交わす言葉はない。恨むならたばかり続けた自らを恨め。恨む、バカを言うな。息子を恨む親などいるはずがない。何？どんなに道を誤ろうと、お前は俺の息子だ。アガサを守れ、ディオス。俺の最愛の息子よ。何を、バカな。最後の最後にくだらんことを言うな。なんだよそれ。あ、ロギ、お前それ何してるんだ。ロギ、何してるんだって聞いてるんだよ。ディオス、答えろよ。答えろって言ってんだろ、ディオス。答えろ。切り殺したんだよ、かつて父と慕った男を。お前、全てはアガサを守るためだ。この男と同じ考えだと言うなら、お前にも容赦はしない。容赦なんかいらない。その考え、ここで打ち砕いてやる。